ほら、持っておいで、そいつ。ん何物足りないの？あんな敵じゃ物足りないか？お、釣りした。お、そんなものか、貴様みたいな。よし、じゃあもう一回走らせてやるからな。行くぞ。期待してる。来ない。無抵抗な相手をいたぶって楽しむタイプだな、お前は。んヒットアンダーウェイだ。どのぐらいでボロボロにされるかな。